試したことはありますか？笑いながらくしゃみをすること。実は人間の脳には面白い特徴があります。笑いとくしゃみ、両方とも反射行動ですが、脳はこの2つを同時に処理できないのです。笑っている最中にくしゃみが来ても一瞬笑いが止まってしまいます。これは脳が優先順位をつけて反応しているからです。くしゃみは体内の異物を排出する重要な機能なので、笑いよりも優先されるのです。この現象は人間の脳の複雑さと効率的な働きを示しています。次に笑っている時はくしゃみが来ないか意識してみてください。